はいどうも、市川の便利屋です。本日は家から5分のところにあるお家の草抜きの仕事をさせていただきました。非常に近くてね、ありがたかったですね。はい、まず表の部分を見ていただきましょう。家の前の道路から草が生えておりまして、でちょっとした庭の部分ですね、室外機の前ですとか前の部分、いろいろね、これタイヤですとか物を置いてるんですけどね、脚立とかこの辺りの草がすごく茂っているので取ってほしいということなんですね。というのも近々屋根の修理をするので、業者さんが足場を組むのにこれが邪魔なんですね。なのでまずは動線確保ということですね。はい、そしてコーナー曲がりまして横の通路ですね、見てみましょう。はい、はしごがあって結構邪魔ですね。ここもまたタイヤがありまして障害物がたくさんあるんですね。その間からツタが茂っていると、そんなとこです。はい、ではまずは4倍速で見ていただきましょう。3、2、1、スタートです。はい、まずは表のタイヤとタイヤの間の草ですね。はい、これ結構モリモリあったんですけども、取ってみると割と、すぐにスッキリしたのが分かりますね。こういったところ早送りですると面白いかなと思いますね。はい、結構土がね柔らかいので根っこが深くまで取れて面白かったですね。木片が結構落ちたんで、それを細かく折りながらやらせていただきました。片手なのでね、なかなかやりづらかったですけども、これもね撮影しながらということで、経験として慣れていかなきゃいけないかなと思いました。毎回4周やらせていただいてるんですけど、1周目はざっと大きな草を抜くっていう作業ですから、片手でもできるんですけども、はい、エアコン周りですね、この辺りの草も、結構ね木が邪魔してますけども、この辺りより分けながら撮らせていただきました。慣れてくれば大体こういうのもできるようになるかと思います。はい、続きまして2倍速で見ていただきましょう。これ2倍速ですね。それでもやっぱ速く見えますよね。ここのね厄介なところはですね、ちょっと緑のなんか防草シート的なものを敷いてましてですね、その間から生えてるところをの草抜きになるんですね。ちょっとね抜きにくいんですよね。でしかも根っこが残ってしまうので、そのあたりどうしますかということをね確認させてもらったんですけども、それでもできる限り抜いてくださいということだったんで抜かしてもらってますけども、根っこがしっかり残ってますので、おそらく1ヶ月後にはまたね生き生きと草が生えてくるんじゃないかなと思うんですけどね。この辺りの防草シートもねできればね敷き直してあげたかったんですけども、また別作業になるのでね、今回草抜きだけで結構ですということだったんで、おそらく足場をね組むためのとりあえずの作業だったと思うんですよね。はい、また機会があればねしっかりこの辺りね防草シートをひっぺがしてで綺麗に引き直してあげたいですね。というのもね、防草シート長い間ねこれも10年以上敷いているので、その間からねボコボコ出てきてるんですね。その草たちはもう防草シート突き破って出てきてるぐらいだから、ものすごい生命力なわけですよね。はい、この辺りをやっつけるためにはやっぱり、根からね取った方がいいとは思うんですけどね。除草剤巻くにしてもですね、猫ちゃんがいるのでちょっと除草剤はやめといてほしいということだったので、人力でできる限りのことをするという方針でやらせていただきましたね。はい、横の通路をどんどんやっておりますけども、このはしごとねやっぱ物が結構多かったので、結局それをのっけて抜いていくっていうことになるんですけども、今はざっと大きな草を取っているという状態ですね。このツタ系はですねもうすぐ塊でボコって取れるのでやってて面白いですよね。はい、だいたい1周目で8割ぐらいは取れるんですけどね、そこの後の2割が大変なんですよね。でこういうとこですね、草がだいたい取れたなと思っても細かいのが残っているので、このように2周目3周目で取っていくということなんですけども、パッと見あまり分かんないですよね。やってて2周目3周目って結構辛いんですよね。なかなか差が見えないので、こんな感じですね。はい、細かいのを取って、これで2周目ですね。で3周目でもっと細かく取って、で4周目で熊手で掃き掃除といった感じですね。はい、片手で取っているのでなかなか取れる量も少ないんですけども、ちょっとこの動画のために片手で GoPro 持ってで草を抜いていくっていう作業もやっております。ちなみにこの折りたたみ式のねゴミ袋、ゴミ箱ですよね、お客さんから貸していただいてなかなか便利でしたね。今回ツタとシダが多かったですね。本当火が陰っていても育つやつですね。はい、こういった暗い通路でものすごい勢力を誇っておりますね。その子たちを今袋に詰めております。
はい、このね残骸ですね、残骸掃除ほんと地味なんですけども、これが残ってるだけでねちょっと緑が目立つので、特にこの砂利のエリアですね、これを手で取っていくと。これスナッチエリアだったらふるいにかけてね全部取っちゃう、もう一気に取れるんですけども、砂利っていうのはねこういった細かい残骸を取るのが大変ですね。あんまり草が生えにくいっていうイメージもあるんですけれども、実際50センチぐらいまで砂利を引かない限り草は生えてきますね。ですのでこのように浅い砂利だとやっぱりすぐ生えてくるんですよね。しかもこれ防草シートの上に砂利を敷いてるだけなんですね。だから防草シートの間から出てきている屈強なツタやシダなんですね。この子たちを絶滅させるにはやっぱり防草シートを剥がして取っていかないといけないでしょうね。この作業をさせていただいて1ヶ月目ぐらいね、もう一回ちょっと見に行きたいですね。どうなってるか気になります。はい、そうこうしているうちに作業が終了しました。だいたい3時間ほど作業させていただきました。はい、まずは正面ですね。このようにすっきりしました。はい、しかしこのシートの下、根っこが残っております。はい、だいたい5袋ですね、パンパンに草が取れました。はい、で表のねコンクリートの隙間から生えている部分ね、このように取れましたね。この辺り釜でねちょっとほじくって成長点っていうのをかき切って取るという作業ですね。割とこれは得意な分野ですね。表のコンクリートの隙間から草を取るというのはね、結構手だけで取る人いるんですけど、それだとね成長点が残っていますので草は生えてきますね。釜の場合だと2、3ヶ月は大丈夫かなっていったところですね。はい、このサイドから見た正面ですね。はい、左手にちょっと大きな木が生えてたんですけども、ちょっと伐採ね剪定の方させていただきましたね。はい、砂利エリアですね。はい、綺麗になりましたね。はい、すっきりしたと思います。石が結構見えるようになりました。はい、これで足場も組めるでしょう。はい、どうですかね。はい、足場、はい、僕の足場ですね。はい、家の裏手の方は作業しなくていいということだったので置いてありますけどね。はい、こちらと表ということで全部で20平米でしたね。20平米の作業を3時間でやらせていただいた感じですね。途中このご依頼主さんもね手伝ってくれてね、僕が抜いた草をですね袋詰めする作業ですとかドリンクを持ってきてくださったりとか、非常に優しい方でしたね。ありがとうございます。ちょっと切り株残ってますよね。これもそのうち抜根作業でねやらせていただけたら綺麗に抜かしていただくのになとか思いつつ、はい、残しておきましたけどね。このビッグスクーター動かせないんですかって聞いたところ、これ動かせないということだったのでそのまま置いたままにしてありますね。はい、で大丈夫かなとか思ったんですけども、割とすぐにこの周りの草も抜けたんでそこまで問題ではなかったですね。はい、綺麗すっきりなりました。よかったです。そして暑かったです。はい、それでは恒例のビフォーアフターの写真の見比べやっていきたいと思います。はい、まずはこちらがどうなったかというと、はい、このように綺麗になりました。はい、そして続いてこちらですね、正面の右側ですね。はい、通路と玄関前ですけども、こちらがこうなりました。ちょっとねシートが浮いてるのが気になりますけどね。はい、続いて、はい、また別角度ですね。はい、青と茂っておりましたけども、はい、このヤシの木的なやつもね、はい、どうなったか。はい、こうなりました。たまたま剪定バサミ持って行ってたんでね、この辺りもちょっと切ることができたので、すっきり通りやすくなったんじゃないかなと思います。はい、続いて裏手ですね。裏手というかサイドですね。さあこれがどうなったかというと、はい、こうなりました。はい、すっきりしましたね。通りやすいですね。やっぱりこうやってね石が見えてて気持ちいいですね。はい、玄関から横に向かって見た部分ですね。はい、どうなったかというとこうなりました。やっぱ土が見えると気持ちいいもんですね。あと虫もいなくなるんでね、動画撮って早送りで見ると分かるんですけど、草を取った後に虫たちがわーって逃げていってるのがね映ってるんですよね。他の動画でもよかったら見てもらいたいんですけど、はい、その辺りが見えて、やっぱり土が見えてる方が、健全っていうかね、だからジメジメとか虫がいないっていうのがね安心感ですよね。はい、こちらのジャングル的な、はい、この状態がどうなったかというとこうなりましたね。はい、綺麗になりました。できればですけどやっぱ欲が出てきてね、このタイヤとかもね一箇所にまとめて積んであげたいなとか思ったりするんですけどね、
それは大きなお世話でしょうけど、はい、こちらがどうなったかというと、こうなりましたね。はい、気持ちいいですね。やっぱり土が乾いてるとね、取りやすいんですよね。雨降った翌日とか、そのあたりだとね、結構ね、泥がね、まとわりつくんですね。それで取りにくい。はい、そんなことがありますね。さあ、室外機周りですね。ここも草がよく生える人気スポットですけども、これがどうなったかというと、こうなりました。すっきりしましたね。水道のメーターかな。はい、それが見えるようになりましたね。はい、今回5袋取ることができました。市川市は指定のゴミ袋があるのでね、お客さんに用意していただいております。はい、というわけで3時間かけて20平米の草抜きをさせていただきました。そして今回の作業量の発表です。今回いただいた作業量は11,000円でした。どうもありがとうございました。はい、しかもね、家から5分というところでね、やらせていただくっていうのは本当に理想的なお仕事だったと思います。今後ともよろしくお願いいたします。はい、そして今回はこれで終わらないんですね。午前中にこのお仕事をして、午後にいつもの常連さんのお庭の草抜きのお仕事をいただきました。今回は撮影しながら現地リポートをしておりますので、よければ聞いていただければと思います。はい、市川の便利屋です。さあ、本日はいつも草抜きを担当させていただいておりますお家へやってきました。現在芝を養生中でして、だんだん芽が生えてきましたね。はい、芝の種がすくすくと育っております。そんな中ですね、いろんな草がこのように生えてきています。これを除去していくという作業ですね。本当にもう抜いても抜いてもまた生えてくるといういたちごっこでして、これを繰り返していくうちにだんだん草が減っていくんじゃないかなということで定期的にお仕事をいただいております。はい、前回完全にね抜き尽くしたんですけど、これだけそれでも生えてくるんですね。根っこがおそらく下に生えているんでしょうね。根っこというか地下茎ですね。地下茎でこのつる系つながってますので、抜いても抜いてもこのように侵入してきます。はい、このね石畳も僕は下手なりに並べさせていただいておりました。この間から生えてこないかがね、ちょっと今心配なんですけど、今のところない感じですね。はい。結構やっぱまだらにありますね。これでだいたい70平米ですね。70平米。あちこちポツポツと草があるので、おそらく1時間半ぐらいですかね。はい。あんまり生えてないように見えて、よくよく見ると結構生えてますからね。これを一つ一つ抜いていくという地味な作業ですね。マットのように、はい、生えてます。これをめくりながら抜いていくという作業になります。はい、芝がね生え揃ってからでは草抜くの結構大変ですから、今のうちに根絶やしにしときたいなと思っております。はい、この間のね階段とかの間が結構大変そうですけども、はい、この辺りもやっていきたいと思います。あと裏庭の方も今日はお願いしますということだったので、こちらもやらせていただきます。これもやっぱつる系が伸びてきてますね。はい、これも隣からもね侵入してきているので、この辺りをやっつけたいなと思います。これ危ないですね。大体これ雨どいを伝って家に侵入しようとしてきます。エアコン周りもね結構草にとっては生えやすいところですね。エアコンの室外機ですね。そのあたり気をつけたいなと思います。はい、ここも結構すくすく育ってますね。そうですね。こういうのがだんだんこの室外機をダメにしますからね、除去していきたいと思います。さあ、ここから秒読み開始。3、2、1、スタートです。はい、
作業開始2時間後の状態です。まずは壁際から見ていきましょうか。はい、じゃあ壁際いきます。はい、隣からですね、いろいろ草がやってくるんですけども、それを防ぐためにですね、鎌で地中の根っこを切りつつ、境界線を絶対越境させないように抜いていきました。はい、激しい戦いの跡が見受けられますね。はい。はい、ここも穴だらけになりました。はい、ここも、はい、土の中に鎌を入れて根っこを切っていきました。はい、まあ、別角度から見てみましょう。だいぶ日も落ちてですね、影の部分が多くなって作業しやすくなりましたね。やっぱり3時半以降はやりやすいですね。はい、このタイルの際ですね。はい、ここもやりました。はい、あとこのマットですね、ひっくり返して抜いていきました。はい、目立った草はないですね。割とこの室外機ですね、その周り、そして、はい、物置の周り、はい、ここも大丈夫です。結構細かい草が多かったので、やっぱり思ったより時間はかかりましたね。あまりビフォーとアフターの違いが見られないんですけども、草の数はめちゃめちゃ多かったですね。はい。あんまりその努力が量で現れてこないっていうのも残念ですけど。はい、砂利エリア。ここはわりかしつるが生えてたんですけども、それも砂利の間に鎌を入れて除去しました。はい、結構この脇にですね、結構草が生えるもんですね。はい、時間経つと芝も元気に育ってきてますね。今日入ってきてびっくりしました。はい、残り8件。これでも抜いていきましょう。これ気になりだしたら終わらないですよね。でもまあ、おおむね取れたんじゃないかなと思いますけど。この階段の間、下とかね、すごく生えてたんですけど、取ることができました。端っこから芝が元気に生えてきますね。ここも、はい、取っていきましょう。やっぱり繰り返し抜いていくっていうのが大事なようですね。おそらくまた2週間後には抜かないと草だらけになってますね。そして地下茎が生えて、もう手遅れになってしまうと大変ですので、地下茎とか若いうちにやっぱり取ってですね、この防衛ラインを絶対守っていきたいなと思っております。はい、裏庭です。はい、ここも抜いちゃいましたね。ここはアメリカツタが多かったですね。つる系がこの際に茂っておりました。つるって本当に伸びるの早くて大変ですね。結構これ土が柔らかいので踏み固めておかないとまたすぐ生えてきますね。OK だと思います。はい、ここもつる生えてましたけど抜きました。はい、エアコン周りね。OK。室外機にね、つるが入り込むと厄介ですから。OK。それでは作業前、作業後を見比べてみましょう。はい、まずは作業前ですね。これ結構分かりづらいんですけど、よく見てください。はい、これがこうなりました。はい、どうですかね。差が分かりますかね。微妙に寄ってみたらね、分かるんですけどね。この左下の草が生えてる。これは分かると思うんですね。これがどうなったか見てもらいましょう。
こうなりましたね。作際ね、塀の際にあるやつね、取れましたよね。はい、この裏手の方ですね。これは分かりやすいかと思うんですね。大きいですからね。はい、取れました。やっぱ芝生の間のね、ちっちゃい草っていうのは生えたてなのでなかなか分かりづらいんですけども、これを放置しとくとこれ急に増えちゃいますからね。やっぱりまめに取った方がいいでしょうね。はい、これがどうなったかというとこうなりましたね。気持ちいいですね。この辺り土がふかふかなので結構根が取りやすいんですけど、また生えやすいんですよね。なのでちょっと抜いた後踏み固めておきました。そうした方がやっぱりね生えづらくなりますからね。さあこれがこうなりました。はい、結構でこの室外機に入り込んできたり配管を登っていったりするんでね、この辺り早めに取った方がいいでしょうね。はい、今回この70平米のお庭、芝生の間の草抜きと家周りの草抜き、今回いただきました作業料ですが1万円いただきました。ありがとうございました。はい、しかも今回お仕事でちょっと出なきゃいけないということで、僕が入ってくるならいきなりこの1万円をね渡してくださいまして、であとやっといて、でそのまま去っていかれました。はい、この後ねもう作業の完了っていうのはもう自分の裁量で決まるっていうことがね確定してましたけど、やっぱり1時間とかでね去っていくのはちょっと忍びなかったので、2時間もしくは2時間半ぐらいですかね、みっちりやらせていただきました。なるべくねやっぱ僕が作業した後に草が生えないようにちょっと頑張ってやらせていただきました。ということで本日2件で2万1000円いただきました。はい、結構運動しましたので帰りに丸亀製麺によって帰らせていただきました。こんな感じで1日2件作業できると非常にありがたいですね。午前午後で分けてお仕事できたらなと思っております。お見積もりお問い合わせについてはこの LINE の QR コードを読み取っていただいてメッセージをいただければと思います。 LINE アカウント KM73 です。もしくは市川の便利@gmail.com までメールをいただければ24時間以内にお見積もりやお返事をさせていただきます。